いびき治療をしながら大量飲酒している方、それコーヒー飲みながらホワイトニングしているって言ってるようなもんです。10キロ太っていびきをかくようになったっていう方、まずはダイエットしてみましょう。治療後に今日飲み会なんですけど大丈夫ですかって言ってくる方、治療前に言ってほしかった。オート反射ひどいんで不安なんですっていう方、オート反射出ないようにしますんでご安心ください。 CPAP 使ってるんですが治りますかっていう方、比較的時間がかかります。全然痛くないんですが効いてるんですかっていう方、パルスサーミアは痛みが少ない治療法だからです。